ただきます。なんか最近スパビが続いてたから。何した？キャベツ。チーズはいし。いただきます。もうだいぶ綺麗になってるな。これなんだろう何これ、なんで木の枝が入ってんだろう。何に使うんだろうね。なんかすりこぎじゃない？まな板しんどすぎん？しんど。今の板が大変なことに。素晴らしい。もうカビと虫も生え通し。やばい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 。今日はケータリングも充実してありますということで。
マークと電座に乗せてうわやばいねみたいな計算ドリル出てきたんやが、おばあちゃんがしよったったろうね。元美の現在見てママこれ、なんか落書き帳に元美の現在っていうのが出てきてるもうなんかグリコのさおまけとか。なんか近く今日の成果123456789101112袋、素晴らしい。